33歳、IT サポート。同じ IT の仕事で31です。同僚です。うん、同僚です。同僚だけ。あの、同じチームで2人だけなんです、メンバーが。なので2人でいつも仕事をしてます。1ヶ月半くらい、はい、まだまだ。そうですね、そうですよね。Of course. Yeah. Yeah. 初めは同僚としてよく一緒にご飯に行ってて、でなんとなくそういう感じで、はい。Went out for dinner before we date. 2回？ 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 I don't know. 2回。2回。すぐだったかな。いい社員です。で、あの、私が途中から入ったんですけど、同じ、ね、チームとメンバーとしていい候補だと思った。で、私はなんかオタクっぽいなと思います。やっぱ IT だなって思っただけですね。全然しなかったですね。人格はみんないい社員。とてもいい社員。ありがとう。まあでも、まあ、あるっちゃありますけど、日本人と喋るよりやっぱちょっと、ね、伝わらないことありますけど、ちょっとイタリア人の血が入ってるんですよ。なのでやっぱ日本の男の子とはなんか全然違うなとは思います。何でもやってくれるんで、もう毎日この言葉で、あの、可愛いよとか書いてくれるから、それはなかなかできないですよね。そう、日本人の男に言われたらなんかちょっと恥ずかしい、なんかこっちも恥ずかしいですけど、外人に言われるとなんか普通な感じがしますね。テレビを見る。アメリカの映画とか。To be Italian? Yeah. Yeah? Yeah, yeah, yeah. なんでも、あの、私の考えを優先するので、もう勝手にちょっと行ってほしい時もあるかな。引っ張っていってほしい。全部私の好きなものを何食べたい？そう、嬉しいですけど、そう、時々勝手にしてもいいのにって思う時ありますね。No. Nothing? Nothing? No.完璧。さすがですよね。本当。クリスマスは彼が、あの、アメリカに帰っちゃうんですよ。実家に。そうそうそう。なのでバラバラ行かないですね。私は家族と過ごすので、また年明けに、そう、帰ってきたら一緒に仕事をして、まあ、毎日どうせ顔合わせるんで、いい時はいいですけどね。そう、なんかあった時はどうかなって。まだないですね。優しすぎてあんまストレスにならないようにちょっと気をつけないとなって。今のとこ平和です。素直になることですかね。言葉で表現する、言葉で言えないときはもうスキンシップで伝えるって感じですかね。全然、もうただ、あの、くっついて触って、そう、手伝ったり、腕組んだり、ギュッてやったり、それだけで。恥ずかしさはちょっと置いといて。 Me? Yeah. Be yourself. Don't care about anything. 東京ときめきチャンネル見てね。